元気でしょうか。だいぶあったかくなってまいりました。ちょっと私のね、まあ自己報告なんですが、検証の方もだいぶ良くなってきたんでね、ポチラポチラコメント返していきたいと思います。はい、そして今日もね、簡単イージーもベリーイージーで、ね、申し訳ございませんが、本日はね、こちらですね、豚バラ肉ですね。はい、これをね、油を軽く敷いたフライパンね、入れてください。そして、これをね、バラバラバラにこうバラにこうね、まあ、豚バラじゃなくてもね、豚肉、まあ、牛肉でもね、OKOK だと思われます。ちょっとね、脂っこいもん食ってね、お肌ツルツルにしようじゃねえかみたいな感じでね、本日は、豚バラ肉をね、選ばさせていただきました。はい、そして豚肉ですのでね、完全に、火は通してください。はい、もうね、香ばしい香りが漂ってまいりました。お前今日何食ってんのみたいなね、感じでございますが、そうですね、豚バラ肉のニンニク味噌焼きですね。はい、豚バラニンニク味噌、これ作っております。はい、ガンガンガガンガッツリコンコンですね。はい、この時はね、火はね、強火でもう一挙にね、お肉に火を通しちゃいましょう。こういう赤いところあるとね、危険ですので、必ずね、火を通してください。はい、こんな感じでね、そしてだいぶ暖かくなってまいりましたのでね、この行楽シーズンなんかにもね、お弁当の片隅に入れてもよろしいかもしれません。はい、こんな感じでいいのかな？いいですね。OK ですね。はい、そうしましたら、ここでね、火は、いやいやね、中火ぐらいにしてください。はい、そして、本命のニンニクですね。そして、彩りのマンピーですね。はい、マンピー入りました。はい、この軽くね、ガンガンガン、もうニンニクのいい香りするわ。これもたまんねえぞ、たまんねえぞ、みたいな感じですね。はい、こうやって炒めてください。炒めるんですね。はい、軽く炒めたところね、味付けに入ります。味付けはですね、はい、お味噌ですね、ガンガンガンと、はい、豚肉の3分の1ぐらいのね、量でいいんじゃねえのみたいな感じでございます。はい、そしてこのお味噌の量の、半分のみりん、ドン。まあ、お味噌と、あれですね、みりん、味噌が2、みりんが1の割合でお願いします。いつも言っておりますがね、このキャップに味噌を2入れたら、このキャップにみりんを1という感じでお願いします。2対1の割合でお願いします。はい、そしてここでね、まず中火でお願いしますね。これ強火にするなら焦げてしまいますので、はい、出来上がりの目安なんですが、もうお肉の方はね、火が通っておりますので、この味噌と お肉、これがなじんだら完成となります。はい、これでね、完成となります。それではね、食してまいりましょう。うまそう、いい香り。はい、テーブルの方にですね、豚バラ、ニンニク、味噌運んでまいりました。焼きは省いちゃってます。豚バラ、ニンニク、味噌みたいな感じではないでしょうか。はい、そしてですね、まあキャベツの千切りの前にね、ちょこっと盛り付けてもよし、小皿にね、ちょこちょこっと盛り付けてもよし、お弁当の片隅に入れてもよし、お弁当に乗っけてもよしと、ね、もうたまらない感じではないでしょうか。もうニンニクは決めてですね、うまそうです。もうピーマンの彩り。はい、それではね、早速食してまいりましょう。まずね、一味唐辛子ガツンガツン、釣りリンパですね、もう入れちゃってください。はい、それではね、いただきましょう。ちょっとね、熱いんで、ね、ちょっと豚バラ長いまま入れちゃったのが、もうちょっとお前、ラーメンかみたいな感じ。怖いですよ、こう、ずるずるっと吸ったら、もう間違いなく唇ね、もう腫れちゃうんじゃないのみたいな感じでいただきます。熱うま、辛うまですね。最高。こういうのが飯に合うんですよね。いただきます。熱いな。飯も熱いです。赤っ。味噌は唇に効果を明かしながら、うまっ。いやー、最高ですね。ほんとめ、大人の味ですね。もしちょっとカレーなっていう方がね、ちょっとお子様とか少し砂糖を入れていただけるとね、甘口になると思いますのでね、よろしくお願いいたします。もう一度あれを説明していきますと、お肉の量ですね、お肉の量の3分の1ぐらいの味噌ですね、そしてその味噌の半分ぐらいのみりんとお味噌の割合、お味噌とみりんの割合は、味噌が2、みりんが1、ね、そんだけであるんですね。もう最初にね、豚肉火、ね、通してくださいね。もう簡単ですいませんね。いただきます。いや、この味噌の香ばしい香りですね、これ長えな。いただきます。ちょっとピーマンも一緒にね、
いただきまーす。ピーマン嫌いな人はね、入れないでくださいね。玉ねぎとか入れても、うん、絶対美味しいと思いますよ。いただきます。うん。うん、うまっ。うまいな、マジで。これ、弁当の感じ、うん、最高だろ。いただきます。うん。あっかー。あっか。それでは本日も最後までムドラチまかない道場をご視聴誠にありがとうございます。本日はですね、豚バラニンニク味噌の作り方、これをね動画にしてみました。動画アップのモチベーションを保つために皆様の温かいグッドマーク1票を入れていただければ幸いかと思われます。それではまたお会いいたしましょう。もう簡単なんでね、ぜひお試しくださいませ。ちょっと辛いなって方はね、味噌の量をね自分で調節してください。それでは失礼いたします。またお会いいたしましょう。